はい、皆さんこんにちは、こんばんは、GK です。今日はね、いつものプロスピとかウィーコレじゃないんすね。僕ね、密かに楽しみにしてたんですよ。ドラクエのね、最新作アプリが出るということで、今ね、僕自身やってる実況としてはウィーコレとプロスピ、大体この2つをメインで、メインってかこの2つしかしてないんですけどね、この2つしかやってないんですけど、今日からまあドラクエのアプリとか、まあ、僕ね、結構もともとドラクエ好きで、一番好きなのはね、ドラクエ7なんですよね。もう何回も全クリしてます。ちゃんと神様まで倒したし、精霊、4精霊も倒してる。もう何回も結構ね、やってるんですよね。だけど、まあ7が一番好きなんですけど、まあその次にやったのはやっぱ5とか、8、9はね、クリアしたけどあんま覚えてないんですよね。で、10はしてないね。唯一してないのが10と3もね、僕やったことないんですよ。4とか6はやったことあるんですけど、あんまり記憶に残ってなくて、まあ一番思い入れがあるのはやっぱり7かな。7が好きですね。7と8はちゃんとレベル99完走したし、7に関しては職業とかも結構極めてたりしたんで、相当やり込んでると思います。ということで12時になったので、じゃあやっていきたいと思います。今日ね、12時からっていう、まあ僕ね、正直夜中からできるかと思って、待機してたんですよ。でもね、音声の問題があるからね、音声がね、もしかしたらめちゃくちゃでかいかもしれない。そこはね、申し訳ない。音声変えたらいいな、オプションで変えたらいいな。できればね、小さくしたいんですけどね。ここちょっとスキップしましょうか。ごめんね、ちょっとスキップしない方がいいか。任せるのっていうの、まだ名前も聞いてないのに、あなた名前はって教えません。じゃあこれは、あー懐かしい音楽、うわーセブンの音楽やんこれね。これあれかな、僕ねセブンって言っても、プレステバージョンしかしたことないですよ。これ多分ね、リメイクの方かな。間違えた間違えた、スキップ押さんように頑張るわ。まあでもあんまり、でもここら辺読んでも意味ないから、ある程度本編とかチュートリアルぐらいまでは攻めていきたい、行ってから読みたいんだけど。ああ、セブンの音楽だ。いやー感動。モンスターに指示してみるの、どこに移動してほしいかスライムナイトに教えてあげるの。はいはい。あ、ここね、ここね。はいはいはい。次は攻撃なの。あ、タップね。はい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 。スライムが、なんか貫ける技とかもあるんかな。あ、ありそうや。あー、いけるんやね、いい技っすね。スライムナイトってちょっと贅沢ですね。 GK の日常チャンネルってすごいの、とっても上手な指示だったの、まるで軍師様なの。ありがとうございます。モナン殿の言う通りです、とても動きやすかった。あ、スライムナイトもちゃんと喋るの。 GK の日常チャンネルとのその他はどうやら不思議な力をお持ちのようだ。その力のこともっと知りたいの。村長なら何かわかるかもしれないの。一緒にイブリ村までついてきてほしいの。行きます行きます、案内してくれ。おお、 GK の日常チャンネルは3000ジムを獲得した。え、そんなにもらっていいんかいな。やったぜ。まずは2章1話をクリアしてスカウトをしよう。はい、やります、やりますと思う。今獲得した3000ジェムがあれば10連スカウトができるぞ。マジか、早速ログインボーナス1日目なの。早いね、チュートリアルもう終わり。あ、いろいろもらえるね。あ、じゃあ10連ガチャして終わろうかな。こんな早く終わるとは思えない。あ、で冒険に行けって言われて、正式サービス開始。S ランク1体確定。エグ、これちょっと見よっか。キラーマシーンとか速攻手に入ってやばいね。あ、リセマラはちなみにしないっす、もうめんどくさいんで。キラーマ、あ、これ A ランクか。ちょっと待って、なんで2体しかピックアップされてない。めっちゃおるやん、グレートドラゴンとかおるやんね。アークデモンとかいるじゃん、いるじゃん。まあいいまあいいや、ここ2つしか乗ってないね。音楽いじりたいな、多分。あ、S 確定初心者スペシャルスカウト券、いろいろクリアしていたんだよね。これ早速じゃあやっていきたいんですけど、ちょっと待って、ね、
きいかもしれないんで、ちょっと下げていいですか、今の段階でちょっと分かんないんですけど、試し撮りとかしてないんで、一番一応下にしておきましょうか。で、一応これでちょっと様子見てみて、次回から音量調整ちゃんとやりたいと思います。さあ、受け取りましたね。スカウトまだできんないね。じゃあ冒険進んでいこうか。まだだって撮り始めて4分とかだしね。さあ、1章1は特技を使え。特技ね、まあ、とりあえずいっか。これで出発しましょうか。まあ、10連ガチャ引かせてくれるんならね、最初からね、めっちゃリセマラする人はマジで頑張るでしょうね、これね。ちゃんと呼ぼう。イブリ村の村長はガルネ様って言うのよ。いろんなこと知ってるの。なるほど。あ、さっき言ってた村長さんね。ガルネ様なら、その光るタクトのこと、何かわかるかもなの。おっと、のんきに話している場合ではなさそうだぞ。新手の敵のお出ましだ。またスライムでしょ、どうせ。最初ラインはまあスライムとか、まあ、スライムやね。まあ、まあ可愛いですよね、スライムね。マジスライム可愛いですよ、ほんと。いいね、ここまで動けるなら、これ特技使ってもう、ボコすわ。ごめんよ、スライム。もうね、ドラクエといえばやっぱりね、スライムよね。これ攻撃できんのかな？あ、なるほどね。斜めは無理ないね。オッケーオッケー。いいっすね、スライムナイト強いね。すごいの、バッチリなの。やっぱり、あなたは特別なの。あ、そうそう。モンスターはね、戦いに勝つとレベルアップして強くなれるの。だろうね。どんどん戦ってレベル上げれば、きっとこの先何が来ても楽勝なの。だろうね。ささ、GK の日常チャンネル殿、モナン殿、イブリ村まで先を急ぎましょう。行こう行こう。あ、オッケー、クリア。早っ。まあ、最初はね。最初はこんなもんよね。おー、ほんとにレベルアップした。でもね、10連スカウト引いたら多分、スライムナイト君もちょっと戦力外になる可能性があるよね。いや、もう再戦はせんわな。次に行こう、次に。まだできんの、ガチャ。まあいいや、進むか。まあ今日はね、ストーリーをちょっとね、していこうかな。まだ、リリース初日だしね。ここが私の住むイブリ村なの。あ、そうなんや、住んどるんや。これモナン、村の外に出てはならんと言ったのに、またフラフラと。やばい、キラーマシンが溺れみたいなのできた。ガルネ様、ごめんなさいなの。でもすごい人に会ったの。無、人間か。それにそのタクト。これは遥か昔にあった。無。どうにも昔のことが思い出せぬな。じゃが人間とタクト、そこに何か意味があったような。この国の王に聞けば、もしかしたら何かわかるやもしれぬ。おい、王に会わせろよ。王様にはどうやったら会えるの？そうじゃの、王様に会いたいものはとても多い。今5年待ちだとか、どんだけ多いんや、5年って。じゃが、早く会える方法もある。お城で開催されるマスターリーグ、そこで優勝するんだ。優勝すれば王様に、ごめん、これ読み方わからん。過酷な道じゃが、それが一番早く会える方法じゃ、謁見かな？石鹸か、謁見かな？聞いたぞ聞いたぞ、お前たちマスターリーグに出るんだって、それなら多いだと腕試し。何を喧嘩売ってきてんの、このドラキー。ボコボコにするぞ。急に何なの、でも GK の日常チャンネルなら絶対負けないの。もうお前が戦え、モナンさん。もうあんたが戦ってくれ。ドラキーね。まあまあ、ドラクエといえばね、スライムドラキーっすよ、それは。最初はね。え？もう来た来た。うわ、何？メラ撃ってきた、メラ。あ、これ月通るんかな、通るって言ったっけ。おい、なぬるゲーだな。よしよし。くう、負けた、すごいな、お前たち。なあなあ、マスターリーグに出るのは、おいらも連れててくれよ。嫌です。マスターリーグはこの大陸中から強いものが集まってくる。仲間多い方がいいじゃろ。まあまあ、そりゃそうやけど、10連ガチャできるんだよね。おいら大会の優勝者に贈られる聖杯っていうのを見てみたいな。だから頼むよ、相棒。いつの間にお前相棒になったんや。そうそう、もう相棒気がない。ナイスツッコミ。細かいことは気にすんな。へへ、よろしく頼むぜ。無理やりやな。まあ可愛いから許す。ドラッキー可愛いからね、許すわ、そこは。
もうあれが腐った死体とかここら辺のレベルやったら僕はもう見捨てます。もう置き去りよね。なんと、なんか起きた。その仲間になったんね。はいはい、ドラキーが仲間に加わった。あ、これ選べんのかな。これあれかな、他のモンスターも仲間になっていくよね多分ね、クリアしていったら。ちょっと早く強くなりたいね、それやったら。いやー待って、これ尺めっちゃ長いな。でも動画の尺が、でもガチャまではしたいよね。今12時9分ですね。10分ぐらいか。ムムン、よく見ればその他の持ってるそのタクとルーラの石、おお、ルーラの石一瞬で別の場所に移動できるって、早速飛んでみるの。これはもうな、待たんか、勢いで行動してはならんと。待たないの、すぐ出発なの、善に善は急げなの、ルーラなの。めっちゃせっかちやな、ね、やれやれ。全く GK の日常チャンネルすまんな。モナをよろしく頼むぞ。はい、仕方ないな。わあ、建物がいっぱいあるの。ここ冒険の拠点にぴったりなの。わあ、助けてなの。今の声はあっちからなの。見つけたの。スライムが魔物に襲われてるの。え、 JK の日常チャンネル助けてあげるの。スライムが魔物に襲われたの。仲間割れやないか。まあ、スライム、まあ、魔物ってどうなんやろね。厳密的に言ったら敵、一応敵なんだな。魔物って一括りにはできるけどね。抜群を狙おう。弱点を狙って大ダメージ。属性表示に注目しよう。属性とかあるんや。まあ、とりあえず特攻。え、あ、なんか間違えた。待機をしてしまったね。いや、攻撃。もういい。特攻するわ。もうボーボーにしてしまえ。もドラキーやばい、これ。もしかして大丈夫か。氷結切りとかできるやん。あ、大弱点。おい、しましまキャットかな今。さよならですね。さあ、今戦うでいいでしょう、これは。ここなんなんやろね。ここなんか物置みたいな。これまあいいや、まあ、とりあえず進もう。でも戦うで死ぬでしょう。モモンジャとかね、しましまキャットとか懐かしいよね。懐かしい。あの、何やったっけ。ただ助かった君たち、本当にありがとう。だけどすごいね、あんな凶暴な魔物をあっという間に倒しちゃうなんて。あ、僕は物知りスライムのスラクト。おお、出た出た。あ、ごめん、読んでなかったよ。で、スラクトなんでここにいるの。僕世界中旅してるんで、自分の知らないいろんなことを知るのが大好きで、ね、ごめん、大丈夫か。たまたま見つけたこの場所には面白い本がたくさんあったから、しばらく立ち寄ってたんだ。ところで君はまさか人間、君は一体何者なの。ふっふっふ、驚くのも無理ないの、特別に教えてあげるの。ベラベラ喋るんじゃないよ。大丈夫、世界旅してからあのモモンジャとかシマシマキャットに絡まれてやばいようやったらもうとっくに死ぬと思うけどね。弱すぎてさ。大丈夫だと、よう今まで生きとったなお前。じゃあ次進んでいこう、早く進みたい。いや、長いな。あ、ベビーパンサー。いや、ゲレゲレじゃないか、ゲレゲレ。いや、ベビーパンサー倒すのはちょっと、心が。へえ、王様に会うためにマスターリングに出るんだってね。そうです。JK の日常チャンネルのことやタクトのこと、王様に教えてもらうの。うん。その度、僕も一緒に行っちゃダメかな。めっちゃ仲間増えるな。人間なんて本の中でしか見たことなかったから知りたいんだ。ものし、あれやね、好奇心旺盛やね。大歓迎なの。スラクトはきっと物知りなの。頼りになるの。うん。賢そうだもんね、このスライム。ありがとう。僕にできる限りのサポートをするよ。GK の日常チャンネルよろしくね。さっきのドラキーよりは使えそうですね。あれ、今そこの茂みで何か動いたような気がするの。ぐるるるるる。ルが行こうかと。おそらく凶暴した魔物だ。危険だから離れて。ベビーパンサー可愛いけどね。ベビーパンサーが凶暴か、やっぱ怖いんかな。おお、なんかいいね、ムービー見よう。ちゃんとムービーあるやね、すごいね。なんか今作なんか良くない、なんか作り込んでる感あるね今のところ。すごいね。ベビーパンサーをやっつけろ。はい、ボコします。いや、なんかおるね。でもちょっと待って、可愛いけど4マスも移動できるやつ強っ。ターゲットアイコンがついているモンスターを倒せば勝利。あー、なるほどね。ビビーパンサー威嚇をしてる。かわいいな。その威嚇は怖くない。まっすぐでいいんかな、これ。
これなんもないよね。まあいいや、廃棄するか。向こうからやってきてくれるしね、ある程度。わ、いて。やりやがって。まあいいや、ここは、氷結切りで、とりあえず向こうから来てくれるやろ、剣。そうね。これ行きよう。さあ、来いよ、キャット。痛くもねえぞ。はい、攻撃。氷結切りは使わん方がいいんかな、どうなんかな。まあ、おお、そっちから来る。お、やばい、11目だった、強い。ちょっと待って、待って。いや、半減はダメや。ちょっと待って、普通に戦うと、これ、先行好きでどっちが強いんや。まあ、戦うでいいか。おお、いいよ、そうそう。ドラキーに目移りしててくれ。お前の相手はドラキーや。しましまキャット。おい、やめてくれ、バカ野郎。危ねえ、危ねえ。死ぬ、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 死ぬ。ちょっと待って、やばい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 。やばい、死んじゃう。ちょっと待って、こいつ殺しようかな、死んじゃう。ドラキーが死んでしまう。ちょっと待って、怖い。死んでしまうかもしれん。どうしたらいいんやろ。ここに移動してさ、メラ撃てんのかな。撃てるやん。オッケーオッケー。逃げながらメラ撃つ。しかも効果抜群。これで、え、嘘、そっち来るんかい。マジかよ。性格悪いな。お前真正面の敵と戦ってくれよ。結構 AI って頭いいんかな、このゲーム。もしかして今のであっち来るってことは頭良すぎじゃない。最初ら辺の AI にしてはこれ慣れてない人死ぬんじゃない、下手したらどっかで。まさかあっちに来るとは。私はどうにかかじられずに済んだ、よかったね。ゴロゴロゴロスリスリ、え、とってもいい子なの。そうやろね、ビビパンサーやもん。だってこの子、次期の日常チャンネルのタクトを見た途端急にいい子になった気がするの。そんな凶暴化した魔物がおとなしくなるなんて、今まで旅をしてきてこんなことは一度も。君とそのタクトは一体、この子、あなたと一緒に生きたそうなの、仲間にしてあげるの。ガウガウ、可愛い仲間が増えて嬉しいの。嬉しいね、ベビーパンサー嬉しいね、可愛いもん。わ、やべえのおるぞ。不審者やないか。ギヒヒ、見たぞ見たぞ、見てしまったぞ。やべえやべえやべえ、凶暴化した魔物を仲間にしてしまうタクトとそれを振る人間、これは魔王様にご報告せねば。ギヒヒ、なんで腐ったしたい。しかもなんかハゲトン、こいつ、え、腐ったしててこんなエフェクトなんかな、今最新のやつって。いや、ここに来てもうすでにやばいね。3つクリアできんやったね。しかも完璧なクリアをしたいのに。おお、なんかいっぱいもらいましたね。なんと、あ、これビビパンサー仲間になるね。はい、いいよ。なんか選べんのかな。ちょっと待って、もうガチャ引かせてくれよ。もう結構したぞ。第一ボス倒したらさすがにいいんじゃない。え、まだダメなの。あ、2章1話か。じゃあ次か。じゃあもう一回やるか。もう一回やってガチャして終わるか。ちょっと長いけど。移動力活かせ。まあこれはいいでしょう。まあ多分死ぬことはないでしょう、全員。まあとりあえずね。まあとりあえずガチャスカウトしよう。マスターリーグを目指すなら、まずはこの先にある洞窟を抜けてブロンズ杯に出場しないとね。なるほど。ブロンズ杯、マスターリーグに出場するためには、ブロンズ、シルバー、ゴールド、プラチナ、4つの予選大会で勝たなきゃいけないんだ。まあ、その簡単じゃないよね、そんなに。知らなかったの、スラクトは、物知りなの。確かに。よし、こんなこいつ。大会はいずれもチーム戦だから、作戦や相性がとても大事なんだ。仲間との連携も考えていこう。なるほど。僕は戦闘は苦手だけど、相手の調整や作戦を立てるのは得意だから任せて、お願いします。とても楽しい、頼もしいの。スラクト参謀なの。さあ、凶暴化したモンスターに気をつけて先を急ごう。冷静だな、お前は。お前なんか横でね、この子はね、テンションめちゃくちゃ上がっとるのにね、結構冷静やな、スラクト。あ、一角ウサギだ。一角ウサギか。えぐっ。めっちゃ移動できるやん。いけいけ、もうボコボコにしてしまえ。うわ、しかも強いね、やっぱ。強い強い。
よしよし攻撃。いいね。ベビーパンさんに任せとけばあっちは大丈夫そうやね。メラでいいんじゃね？ね。おぉ。ブラキーもやるね、メラ使い。おぉ、メラ返しされた、メラ返し。これも終わるやろ、このターンで。あ、難所間違えた。いや、間違える。間違えて待機をしてしまうね。まあいいけどさ、死ぬことはないやろし。さすがに届かんよね。さすがに届かんよ。まあ、しゃあないしゃあない。いけ。よーし。勝ったぜ。魔物の群れをやっつけた。早いね。スライムの、おー、レベル上がる。仲間たちのレベルが上がった。戦闘。よしよし。あ、仲間になる？一角ウサギ？あ、スライムか。スライムかい。そっちかい。スライムが仲間に加わった。あ、やっぱこれ選べん。ああ、ドラキーも。ドラキーは起き上がり応援して去っていった。体の底から力がみなぎってくる。ドラキーは最大 MP5 プラス5を覚えた。へえ、そんなあるって。ドラキーはステータスアップを覚えた。へえ、そんなあるんだ。覚醒とは持っているモンスターと同じモンスターが仲間になると。ああ、仲間になったんや。今仲間になる代わりに強くなるってことね。あ、なるほど。じゃあ結構あれか、上位モンスターとかでもスカウトかぶりしてもある程度はじゃあステータス上がっていくんか、勝手に。あ、早速スカウトしてみるの。来たよ、お待ちかねスカウトが。一回やってみるの。あー、一回まず引かせてくれる。え、これ関係ないんかな。これ初期モンスター固定とかじゃないよね、多分ね。ここでいいモンスター引けたらラッキーやね。タッチしてください。ほう、ガチャ演出とかもいろいろあるんやろね。今ちょっとわかんないけど。めっちゃスライム、俺。あれ、スライムの数とか関係あるんかな。あえてスキップはもうしません。最初なんで。おぉ、ブルーホーク。エイトで見慣れたブルーホークさんじゃないですか。じゃあ10回行きましょうか、このままね。10連スカウト。行きたいと思います。これ閲覧確定って言ったよね、最初。あ、ちょっと待って、一回やっぱ戻ってちゃんと入り直そう。ちょっと確認していきます。怖いけんね。まあ、一応ちゃんと確かめてしましょう。定期割合見てみるか。S が 3%、A が 12%、B が 36%、C が 49%。閲覧結構おるね。今、スライムエンペラー、ベスキング、グレートドラゴン、カイザードラゴン、テンタクルス、煉獄長、鬼コンボ、二軸弱、メタルドラゴン、アークデーモン、トロールキング、ヘルクラッシャー、ワイトキング。ヘルクラッシャーとか強いんやな。まあ、スライムエンペラーとかもまあ強い。まあ、グレートドラゴンとかも強いやろね。まあ、ベスキング外れ枠とかなんかそんな感じはするけど。まあ、ある程度でも強いやな。アークデーモンとか強いやろしね、最初らへんやったら。ヘルクラッシャーとか結構ね、いいね。あ、でもまだそんなにやっぱキャラいないね。ああ、じゃあ結構今のうちに引いたら、結構いいんじゃない？絞れてるよね。じゃあ行きましょうか。10連スカウト。今日はね、これで引いて終わりたいと思います。ちょっともう20分ぐらい来てるんで。で、行きます。さあ、最初 S ランク、誰が出るでしょう。お、スカウトスタンプとかあるって。あれみたいね。あっちしてないですけど、ドラクエウォークみたいな感じなのかな。わあ、めっちゃおる。わあ、あいつおるやん。スラクト君がいますよ、スラクト君が。あー、そういうこと？もうここでわかる？でも全然外れやったよ、今。最後の虹しかなかったの。あれ、確定演出かなんかなんかな、スラクト君がおったらとか。ジャガメイジ。おー、シードラゴンズ。はいはい。シードラゴンズ見たら、あのね、ドラケイ7のあの、コスタリカのあいつ思い出すよね。催眠野郎ね。またジャガメージ。あ、覚醒になるね、これで。なるほど。ちょっと省略します。しびれクラゲ。おぉ。さあ。あ、毒矢ズキン。はいはいはい。C ランク多めやね。B ランクもちょっと欲しいね、せめて。はい。わ、ミイラ男。なんかあれやね。雑魚モンスターばっかりやね。強そうなモンスターいないですね、今のところ。おお、
ドラゴンバゲージじゃないか。これ8でね、結構見る機会ありますけど。おお、ドラゴンバゲージかぶり、これいいんやない。さあ誰ですか。グレートドラゴンとかやない。いや、テンタクルス強いんかな。もう相変わらず気持ち悪い見た目してますね。イカ系のこのダイオイカというこの派生のモンスターね、もうキモいっすよね、ほんとね。しかもタコなんかイカなんかどっちかせいぜい口はタコですもんね。あれ、ブラストじゃないの。あ、ストーマン、え、2枚あったっけ。最後が確定とかじゃないんかな。あ、違うんか。へえ、B ランクが1、2、まあ結構でもいいんじゃないですか。まあこいつの強さ次第よね。テンタクルス爆裂剣、おお、いいやん。爆裂剣いいんじゃない。特技物理威力を 10% 上げる。あ、でも結構なんか物理系多そうやったけどね。今ストーンマンとか、まあ、ドラゴンバゲージも多分物理系じゃない、違うんかな。カバウ、カバウ、こいつ睡眠系かな、もしかして覚えてるの。スカラバイシオン、お、バイシオン、バイシオンいいんじゃない。刃砕き、聖剣好き、身代わり、うん、結構いいんじゃない。ジャガメージ何思いとんかな。あ、ギラ、メラミ、お、メラミ、メラミいけるんだ。まあまあいいんじゃないですか。まあ、最初閲覧確定っていうのもあったし、まあとりあえず引いてみて、まあここで今日は一旦終わりかな。まあそれは星5で一応送信しときましょう。レビューはちょっとめんどくさいんでね。はい、ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。まあこれからもね、随時と更新していこうかなと思っているので、よかったら今後も見てやってください。はい、ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。この辺で失礼します。お疲れ様でした。